愛媛と高知の知事が意見交換を行う交流会議が今日高知県で開かれ、南海トラフ地震や人口減少対策について連携して取り組むことを確認しました。愛媛高知交流会議は共通する課題に連携して取り組もうと両県の知事が意見交換を行うもので、今回で24回目です。高知県の浜田知事とともに中村知事が午前中に訪れたのはレッドヒル1967、高知市の機械メーカー技研製作所の情報発信拠点です。まあ、岩戸を送り込むパワーユニット、ね、それが全部自走するようなこれ自走って一回持ち上がっているんですか。そうそう、持ち上げて主力商品の杭打ち機サイレントパイラーの仕組みやその歴史などについて説明を受けました。この後南国市で行われた意見交換会では、元日の能登半島地震を受けて知事からご挨拶を申し上げます。孤立地域の解消の課題、あるいはライフラインの復旧の課題、こういった課題を見ますたびに、これはとても一言ではないと、高知県などにおきましてもこの南海トラフ地震の発生時には同じような状況が必ず起こってくるという想定で、この国土強靭化を進める必要があるだろうというふうに思っております。愛媛県の場合、佐多岬半島を中心に、同様な状況、孤立化する状況が発生する可能性があるところを抱えていますので、本当にこれまで以上に重要だなと感じています。このほか人口減少対策や鉄道ネットワークの維持・活性化など5つのテーマで意見が交わされました。来年の会議は愛媛で5月上旬に行われる予定です。